強制代執行という非常に卑劣な形での撤去を具体的に行おうとしている、それに我々は声を上げずにいられません。私は東京に来るまでほぼ14年間名古屋におりましたが、名古屋において忘れることもできない日韓の青少年たちを毎年連れて行った場所があります。それは岐阜県の久留里の地下軍需工場です。名古屋に大空襲が起こり、三菱の軍需工場が爆撃を受けた後、陸軍、日本軍は軍需工場を名古屋から岐阜県の地下軍需工場に移しました。誰がそれを掘ったんですか。強制連行された朝鮮人がその地下軍需工場を掘らされ、無念の死を遂げていったんですよ。岐阜県の久留里だけではありません。私は以前岡山県倉敷市水島亀島というところにもおりました。亀島の村は在日朝鮮人の小さな村ですが、そこに亀島山という小さなおへそのような岩山があります。そこも洞窟だらけです。そこも戦時中朝鮮人が強制連行されて掘らされた地下軍需工場だったんですよ。このように朝鮮人が強制連行されたその追悼碑が立っているのはこの群馬の森でありますけれども、本当に稀であり幸いであるけれども、皆さん忘れないでほしいです。追悼碑さえ立っていない、無念の死を朝鮮人が遂げた、そのような地下軍需工場が日本の各地に眠っているということを私たちは忘れてはいけません。私は日韓の青少年たちをそういうところに連れて行き、地下洞窟、そのところに行けば必ず語り部がいるんです。ここで朝鮮人たちがどんな仕事をさせられ、どんな死に方をしたかを皆さん、この真っ暗な洞窟の中で懐中電灯を消して暗闇の中で黙祷して、どんな無念の思いで朝鮮人が生きて死んでいったか黙想してみましょう。このような時間を私は名古屋において続けてまいりました。皆さん、このこと、このような日本の人たちがいるんだということ、このような日本の人たちの心こそ本当の日本の誇りです。このような日本の人たちとこそ朝鮮半島の人々、東北アジア、アジアの人々との真実の和解と平和を成し遂げていくことができると私は希望を持っています。皆さん、長崎県の軍艦と端島の話を知っていますか。日本は栄えある明治の産業文化の象徴であると、産業革命の象徴であると、あの軍艦島を世界遺産、ユネスコ世界遺産登録しようとしました。しかし世界中の人があそこにどれだけの朝鮮人が強制されたか、フルヒストリー、フルヒストリー、全体の歴史を記しなさい。そのことが日本政府がそのことを認めるまでユネスコ世界遺産委員会は認められないといった攻防があったんです。最後に佐藤邦ユネスコ大使が仕方なく日本政府の許可を得て不本意にあそこに連れてこられて仕事をした人たちがいるということを
演説したからユネスコ世界遺産委員会は許可したんですよ。そしたらちゃんとその証拠を残しなさいよ。どこに？新宿に作られた産業遺産情報センターにその記録を残しなさい。約束をしたはずなのに見事に日本政府はそれを裏切りました。ユネスコ世界遺産委員会は怒っているんですよ。このことを外務省は知っていたにもかかわらず、日本政府、安倍、かつての安倍政権はまたしても新潟鉱山1500人以上の朝鮮人が強制連行したその新潟の佐渡鉱山を日本が誇るべき金山として世界遺産登録してるんですよ。ユネスコ世界遺産が、世界遺産委員会がすんなバカですか。許しませんよ。皆さん、このようにしてこれ以上日本という国をあのように世界の笑い者にするのはやめましょう。真っ当な人間として正々堂々と歴史と向き合い、謝罪すべきものは謝罪できる良心の金字塔としての群馬の朝鮮人追悼碑を最後まで守り抜きましょう。